おはようございます。チンダット申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていきたいと思います。先日ですね、うちのモデレーターであるシオ、そしてアル、3人でね、ちょっとお父さんね遊びに行きましたもう2人からお父さん呼ばわりされてんだよな。なのでお父さんちょっとね、かわいいね、二人のためにね、ちょっとね、遊びに行きました。はい。車にも乗せてもらったしね、ご飯食べたりとかね、おすすめの店を教えてもらったりとかね、いい思い出になりました。ただ一つだけね、今この場で言わせてもらう。ちょっと急ハンドル、急加速すぎない？先日ですね、塩と、僕、塩の家に、Wii U 持ってきました。で、やったんですよ。遊びました。なんですけど、なんかね、こういうチーム使われたんです。なんでと言わざるを得ないんですけど、塩が、こんなチーム使ってきたんですよ。ただ、ぶっちゃけ言うと圧勝でしたね。ちょっとね、まあ本も持ってきてなかったから、まあスキャンのね、ことが分かってない仕様にはちょっと厳しかったかなと。なんですけど、ちょっとこのチームだを改良して、無敵のチームを作ろうと思います。ナイトリッチ出すのやめてもらっていいですか？できました。マスターダブルスキャン、モンスターはさすがにそのままにしたいなと思ったんで、マスターダブルスキャンだけ変えた形になります。まあ、なんか大目玉に多分ね、アズトロンの速度を速くしたいんだなっていうのはすごい伝わったんですよ、ドリアムスキャンは。多分、銀河の剣にしたかったんだろうなと。で、プラチナキングがなぜかビッグワンに行ってたのがちょっと気になって、なんでだろうな、これはちょっとよくわかんないです。まあ、ただ、反撃の威力を上げるためにダークドリアムで。で、この2体が行動済みになってしまうと、アストロンして挑発状態になると、基本的に攻撃はナイトリッチに行きます。このままだと。なので、そのナイトリッチにプラチナキングをスキャンしました。ね。これでシオのね、多分シオが考えてたパーティー、こういうのじゃねえかなと、ちょっとだけ思ってます。多分シオが考えてることと同じことしてんじゃねえかなと。はい。今回はね、シオのパーティーを僕が使ってみて、必勝に導いてやろうと思います。ナイトリッチ出すのやめてもらっていいですか？やはりね、勝ちに導くというのであればね、ゲームセンターがいいんじゃないですかね。ね、敵にね、いつ逆転されてもおかしくない。ね、チートじみた補正を使ってくる。そして勇気が溜まって負けてしまう可能性もありますが。そうなんだよな。勇気負けする可能性があるから、総裁に持っていかないとダメだね、基本的には。というわけで、ね、このショートパンツのところにやってまいりました。行きましょう。よし。お前、ね、俺がね、お前を勝利に導いてやるぞ。なんだこれ、パッチョみたいな顔してんな。ちょっと懸念点はね、いくつかあるような気がしますけど、さ、何勝できるか。負けたらちょっともう今日の動画これ終わりでいいね。それはもう俺が悪かったというか、運が悪かったというかみたいになっちゃうけど。さあ、魔法か。怖えな。それでは期待の竜キャメン、トーモちゃんです。ビッグ、ナトッチ、オーブラマナ、よっしゃ、行くぞみんな。ガンダフリッチ、オーメン、行くぞ、ああ確かに、理論上は理にかなってるんですよ、これって。ビッグアイが、挑発して、で、ナイトリッチは硬いわけだから、ナイトリッチしか攻撃いかない状況下になれば、かなりね、有利に戦えるんじゃないかなと思うんだよね。あとは、オーメンちゃん、このオーメ玉がアストロンを、先制で撃てればって話だね。まあ、幸先よく先制攻撃、ここは確定ですね。様子を見ます。さあ、カウンター状態。カウンター状態になって、オーメンよし、行った。行きましょう。攻撃した後、固まるぞ、アーストロン。よいしょー、どこ行ったん。まあでもこれで準備完了です。基本的な攻撃は、ナイトリッチしかもう受け付けなくなりましたでね。ナイトリッチはね、もう皆さんご存知の通り、もうすべてに強い。もう全然大丈夫。あれは全然大丈夫。さあ、ここでガンダフが反撃です。行け、あー、泣き出せ、いけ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 、うお、いけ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 、うおー、
で、安定打点のドルマを使っていきましょう。ナイトリッチの真骨頂は賢さ108からのね、攻撃力ドルマ。これも欠かせない。さあ、問題は、ホイミに逃げちゃったか。まあ、仮に、攻撃を食らったとしてもナイトリッチが引き受けるはずなんですよね。あ、まあ、こいつに至ってはこういうことになるか。うん。まあ、食らっても食らわなくてもって感じだけど。まあ、ミスが出たと。まあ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 。この調子で、行きましょう。まあ、基本的にはチキチキ戦法で。で、このゲームセンターにおいては、相手の勇気の溜まりが早くなっちゃうんで、進化の秘宝で勇気加速して、総裁に持ってかないとダメですね。削り切るのは難しいかもしんないなあ、ビビり切りいったね。あ、やべえ、オーメー逃げてねえ。オーメー何してんだオーメー。ここをね、オーメンちゃんをはぐれメタルにすることは理論上できないんですよ。マスターダブルスキャンの関係上ね、プラチナキングをナイトリッチにスキャンしてるんで、はぐれメタルにできないんですね。なので、オーメンになります。おーっと、なぎはうはいいね。おい、来い !24!24と96で泣き出すで、まあ、打点取れるから、まあ、こっちの方がプラ、はぁお、このゲームどないなってんねや、お。ちょっとこのゲームどないなってんの、これ。ボストロールは避けへん、うん、めちゃくちゃやっとる。めちゃくちゃや、もう。まあまあまあ、反撃がありますから。いけいけいけ、反撃攻撃。よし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 。よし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 。反撃当たれば300弱。ね、ボストロールに当たったれば300以上出てたんだけどね。で、確定でね、当たるドルマを振っていくわけですよ。ドルマ !OK! 天使のロボ来てる男に行ったか。OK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 。いいよ。まあ多分、ミスもあったんで、4ターン目で溜まるとは思うんだけど、何つんだっけ、メダパニーマン、ちょっと待ってー、ちょっと待ってーな、それやばい、ジジイブライは泣いていいと思う。ナイトリッチにすら効かなかったのかよ。ブライは泣いていい。よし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 、ここで動いてくれるアーストロン。飛び上がって上空から体当たり性の範囲、まあいいでしょう。先にと、ね、先生離脱できたから OKOK。で、ビビリギが仮に来たとしても、ナイトリッチの方向に行くはず、基本的にはね。だね !43! 基本的には、こういう感じですよね。有利な状態以上だからね、避けたくなるんだよね。ボストロールはどこでも投げられるんだよね。そうそう、これが判断力を生かしたね、戦法というわけですよ。まあ、爆弾魔の戦法とは一緒だね。なんとかして爆弾を狙わせたいっていうね、戦法とちょっと似てますね。今度こそどうぞ、今度こそね、今度こそさすがに行くよねって話だよ。 OKOK でドルマやって、ギガスラッシュでもう、あー無理だな、ベフォーミーされたわ。出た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 、そういうチキチキしてくるんだよ君は。まあそうなるとだ、勇気逃げした方がいいかな。本当はちょっと攻めたい感あるけど、いや攻めてもいけそうだけどな。あー、うん、三鏡裁判官出てきたわ。却下三鏡裁判官にガードされてたわ。じゃあ進化の表で勇気総裁しましょうか。大丈夫大丈夫大丈夫、このターン仮にブレちゃってもなんとかなるよ。お、これはおーっと、やりましたね、やると思いました、皆さんもそうだと思いましたよ。電撃放射しましたねこの子。あー、やると思ったけど、まあこの時の電撃放射率は異常だな。あ、ベホイミを、まあベホイミに逃げてくれたのはありがたい。まあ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 。いや、ベホイミでも回復力たっけえなー。ホイミに逃げる。さらに、チキチキがすぎる。チキチキがすぎるぞ。まあ、冷たい息になっちゃったね。まあ、先制じゃないってことはもう冷たい息なんだよな。まあ、しっかり当てれば大丈夫だよ。これ、判定負けだけは嫌だよ、俺。投げ払う嫌だなー。痛いなぁ。ナイトリッチだけ24なんだけど。はい、ドルマね。これねぇ、ドストローにやってくればいいんだけどなぁ。主人公にやっちゃうのが怖いなぁ、見てて。まあでも、HP では勝ってます。なんで、ここはとどめ操作になるかな。そうだね、とどめ操作になりましたね。うん。基本的にはこうやってとどめ操作になって、次のターンに判定勝ちします。このターン最終ターンですね。大丈夫大丈夫。さあ
このターン最終ターンなんで、ここで HP が多かった方が勝ちになります。まあ、さすがに大丈夫だと思うけどな。あ、待てよ。なんか嫌な予感がするけど、大丈夫よね。まあまあ、まさか。そんな。まさかそんなことはないでしょう。アストロンできた。アストロンもできた。よしよしよし、せーの。まあまあまあ、オーケーオーケーオーケー。オーケーオーケー。で、ここでナイトメアソードにね、ちょっと、ドルマのガード怖かったんでね、三日神裁判官ちょっと怖かったんで、ここはナイトメアソードを。オッケーオッケーさ、どうする？おしよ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 し、バギマに逃げてくれるんだったら大丈夫だ。ベホイミ、ホイミとかやったらちょっと怖かったんだよね、正直。まあ、それはそれとして、なぎ払うが確定してるから、ね、反撃でなんとかなってた気がするけど。さ、これで7切出して、避けられて、避けられてビビリギリね。まあまあ、でもナイトリッチが引き受けるんで、基本的にはね。はい。ふぅなんで意味わからん。いや、でも、これがまあ、ナイトリッチの真骨頂ですよね。残り1体しかいない、ナイトリッチはプラチナキングをスキャンしていることに回避率 26% ですね。さあ、おーい、勝ち、俺の勝ち。くそちょっと待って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 。こういう勝ち方ができます。多分、シオが考えてたのはこういう勝ち方だと思います。正直言っていいですか？なんじゃこの試合はもう。さあ、2戦目ですよ。ああいう戦法でどんどんやっていきます。あのチキン戦法で勝ちに行きますんで、よろしくお願いします。で、ちょっと相手が悪い武闘家なんだよな。武闘家モンスターって基本的に早いんで、割り込まれる可能性が高いです。オーメ玉いけるかな？オーメンちゃんがいかに逃げれるかにちょっとかかってる感はある。ね。武闘家の素早さを、まあ、170、まあ、ね、オーメ玉の素早さが190ぐらいなんですよ。だから、武闘家やオーシャンクローを割り込んでいく可能性は十分にあります。先制してほしいところではあるけどね。さあ、この戦法で行きましょう。カウンターとアストロン。そして、攻撃を受け付けないナイトウィッチという戦法で、おし、動く、動いた！飛び上がって、上空から体当たり！はい！よいしょ！あー、どこ行っとん？いい、いい、別に。あー、螺旋劇なんだ！螺旋劇はだってでもそんな食らわないんじゃないかい？仮に螺旋劇食らったとしてもダウンオールだからね。まあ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 、かわいい、なんかかわいいことやってんなぐらいの温かい目で見守ってやりましょうよ。ちゃんとね、ビッグアイもね、反撃してくれるんでこれなら。まあどんぐらいですか？まあまあ、結構食らうな。反撃ちょっと当ててほしいところになっちゃったね。そっか、必殺技はね、そういう時強いな。泣き出すはランダムに行ったな。随分。まあまあ、で、これドルマで確定命中。ダメージです、勝ってるね。オッケーオッケー。ドルマ！はい！効果抜群だ！オッケーオッケー！いいよ。いいとこ行ってる。いやー、大目玉に全てかかってる感はあるな。スペシャルカード、ここスペシャルカードです。あ、キラビか！キラビアスの時もあるか。珍しいな、ステルコダンスのことが多いのに。さあ、2回攻撃を受けたくないところ。オーメンちゃん、頼むわ。オーメンちゃん頼むぞ。はぐれメタルやね、遅いからな。やばい、動かれてる。爆裂系やばい。あ、ナイトイッチだ。じゃあ大丈夫だよ。いったのこの子もナイトイッチ来たと思ったらこれだもの。まあ、そんな気がしてた。うすうすそんな気はした。まあ、残り2体残してこれなら大丈夫か。はいはいはい。お、回転ラリアットですか。2回判定したらビッグアイ反撃しますよ、その分。まあまあ、11! 11! 弱い弱い。いけいけ。いけ、泣き出して。ほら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 。よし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 、もう一回来いよ。もう一回来んだろ。これすごいな。キラーピアスメタになってる。2回攻撃をメタってる。いいねー。ナイトイッチは避けてるね。そしてもう1回泣き出します。いきます。あー、なる、このひどいよ。僕をこんないじめるなんてひどいよ。ガンドフお怒り。ガンドフお怒りです。いいねー。まあ、これは仮に行ったとしてもナイトイッチ。どうかな？ナイトイッチですね。まあナイトイッチ全然食らわないでしょ。はい、105です。余裕の105。ありがとうございます。
たとえ炎属性が入っとったとしてもね。おお、どこ狙ってんだ。オッケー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 。で、こういうこともあるからね。で、ドルマでギガデインでフィニッシュですね。次は。はい、ドルマ、行くぞ。せーの。CPU には作用され、まあ、CPU は、こうやって全体攻撃を打ってくれることもあるんで、普通に。CPU メタとしては十分機能してるんじゃないかな。今回は削り勝ちでーす。タイヤリーやってることは畜生なんだよな。3戦目です。まあ、ここまで今んとこ理想論通りいけてるのがね、でかいな。あー、でもこれはオーメンちゃんが先制できるんじゃないかい、さすがに。カブト小僧の素早さがちょっとちらつくけどな。何より通行が怖いか。ナイトリッチが、いかに硬かったとて、大木打ちのパワースタンプが当たってしまうとちょっときつい。だね。ちょっと大木打ち、やっぱりこういう通行持ちは、そういうのに左右されるな。主人公が三鏡持ってるでしょう。確か。だからドルマ打たない方が良かったかな。ダメージレースで勝っていかないといけないっていうのが、一応な、手になるから。お、でもオーメンちゃん動いたね。オッケーオッケー。ナイトメアソードでも効かないしな。アストロン。よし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 。で、これで逃亡完了だね。準備完了。三鏡持ってんのが、ちょっと待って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 。おー、かわいい。あー、怖い怖い。まあ、これかわしてしまえば、あ、先空拳はありがたいっすね。まあ、ナイト1光弱点とはいえね、プラチナキングスキャンしてあるんで、74と。じゃあ、泣き出してもらいましょう。行きましょう。いけ、ガンダム。オッケーオッケーオッケー。ガンダムいい感じだよ。まあ、勝ち上げは基本的にナイト1に行くんじゃないかい？まあ、よほどのことがない限りは。んで、え、避けるんだな、これがな。ナイト1ぴょんぴょん避ける。今回はぴょんぴょん避けるナイト1をお見せしますよ。で、回避数 26% だからな。ドルマ、主人公に。はい、却下。また三鏡裁判官出てきた。三鏡裁判官の出現率高くないか。で、ここでダメージ系を使ってくるのは知ってる。ギガソード振ってくる。まあ、逆を返してね、こっからダメージレースで勝つことができれば勝利は目前といったところか。とりあえずビッグアイがね、ガンドフちゃんが全体攻撃をうまいこと誘ってくれれば、CPU には勝てると思うんだよね。理論上は。さあ、アーストロン、よいしょ。まあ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 、オッケーオッケー。できればちょっと回心欲しいね。素早さの高さを生かして。まあ、逃亡完了なんで、溜めていく。それはちょっと怖いよ。パワースタンプ怖い。そう、パワースタンプが一撃当たるだけで、このチーム瀕死に追いやられるからな。うわー、やめろって。いやー、うおー、どうぞどうぞ、かわいい。溜めるから、烈空山、戦士のですね、戦士はどこでも狙うからな。ガンドフ、ガンドフ狙ったか。まあ、その場合はね、反撃はいきますけども。さあ、こっちの試行回数、ナキラスの試行回数を稼いでいく。ちょっとドルマ当てないとちょっときついな。さすがにドルマがね、あの、火力を師匠になってるからな。ドルマ、はい、オッケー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 、カブトごとに行ったか。まだ大丈夫。ミスが響いてるんで3ターンで勇気はたまらないっす。普通の CPU 戦だと、よくパッチョとかで、まあ3ターンでね、勇気貯められちゃうってことありますけど、まあこうやってアストロンでミス出たりとか、回避とかしてる以上は、たまらないんでね。さすがに溜まってもらっちゃ困ります。だからこのパーティーが弱いのは、進化の表を使うパーティーですよね。意地でも3ターン目に溜まっちゃうパーティーってのは、実は相性悪いです。あとは、痛恨狙ってくるパーティーは相性悪いです。痛恨めっちゃ狙ってくるパーティーは相性が悪い。もう、めちゃくちゃ悪い。さ、テンション上がって、パワースタンプ振ってくんね。ちょっと待ってって。おー、危なかったー。3回とも外してんのか、あいつ。さあ、ドルまで。確実なところでいいよ。オッケーオッケーオッケー、よかったね。これなら、まあ、ほぼほぼ勝ち確かなとは思うけど、先空権で行ってくれるのはいい。オッケーオッケーオッケー、いいよいいよ。で、ガンダフ反撃です。失礼ですよ、ここ。オッケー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 。よしよし。よし。ギガスラで勝ちです。ありがとうございました、対戦。まあ、勇気溜まってたら、これは反則です。はい、行けますよ。はい、オッケー。オッケー。
まあ、このあたりに負けるわけにはいかないでしょ。だってこっち塩のチームだよ。10勝、10連勝いっちゃうよ。